はい、こんにちは、まえチャンネル前原です。はい、以前もやりましたね、スムージーチャレンジ第2回目やってみたいと思いますね。今回ですね、前回と違います。前回はじゃんけん、そう、じゃんけんで決めたね。で、パパがある程度同じような種類のものをこう選んで、それでじゃんけんでどっちか選ぶって方式でした。今回はくじ引き制度にします。はい、なので何が出るか分かんないし、偏るかもしれないし、いろいろスリリングですね。出てほしくないやつが出るかもしれないね。ただね、すっごいまずくて飲めないっていうものはパパ作りたくないんだよ。前にも言った通りね。だから飲めるはず、いろんなもの入れるけどね、今回はね。はい、ただですね、今回もベースだけはじゃんけんで決めたいと思います。まず牛乳とサイダー、どちらにするか、これだけはじゃんけんで決めましょう。買った方がどっちか好きな方を選ぶってことですね。でいくよ、最初はグー、じゃんけんぽい。コット、どっち選ぶ？ガチでいいんだよね。サイダーです、パパ。あー、やってしまった。はい、それではラインナップ見ていきましょうか。まずこちらがバナナですね。で、スイカ、パイナップル、メロン、リンゴ、マンゴー、そしてここから人参、これ人参すりおろした人参、そしてトマトです。そしてこれエビせん、これは2枚ぐらいかな。あとジバニャンのふわチョコモナカ、これ半分ぐらいかな。それと桃ゼリーとブドウゼリー、これは3分の1ぐらいかな。全部は入れられませんね。そしてメープルシロップとチョコレートシロップですね。はい、これらを混ぜてスムージーを作りたいと思います。では行きましょう。どっちが先に引くかをじゃんけんしましょうか。最初はグー、じゃんけんぽい。はい、これでしょ。やった。じゃあ、イシン君先に引きますか。あ、ちょっと待って、一旦閉めて。いいね。はい、じゃあパパ持ってますよ。じゃあ、はい、いきますね。はい、何が出るかな。はい、ふわチョコモナカ。ふわチョコモナカ、エイシンくん、やった。はい、ふわチョコモナカです。パパは、はい、こちらいきます。何が出るか。リンゴ。リンゴ、はい、リンゴ、マンゴー、マンゴー、はい、イエーイ。メープルシロップ。メープル。バナナ。何が出るかな。メロン。メロン。おお。パイナップル。パイナップル。桃ゼリー。チョコシロップ。チョコシロップ。いいね。うわ、出た、エビせん。出た。エビせん。トマトと。スイカ。おお。まだトマトと人参が出てないんだよ。はい、トマトきたー。トマトパパに来たかー。人参。人参、いいじゃん。あー、よかった、思い通りの人参もいた。はい、じゃあ最後の1個です。はい、最後の1個はぶどうゼリーです。ー、はい、でもどっち先に作るかじゃんけんしましょうか。最初はグッ、じゃんけんぽい。はい、1個でしょ。やったー。どうすんの。じゃあ先に作る。先に作りますか。わかりました。では作っていきましょう。うん、では早速作っていきましょう。はい、エイシン君からですね。人参からですね。はい、まずは人参を入れていきましょう。人参はすりおろしてありますから、よかったね。次スイカ。はい、スイカ入れますね。1、2個入れました。でかいからね。はい、ではチョコシロップだね。次、はい、チョコシロップ入れますよ。これぐらいでいいかな。結構入れたかな。パイナップルね。パイナップル3つですね。はい、3つ。バナナ。おお、この辺なんか合ってそうだね。うん、次マンゴーです。次マンゴー、はい。うわ、フルーツたっぷりじゃない、ちゃんの方が。最後ふわチョコモナカね。はい、はい、じゃあどうなんでしょう。全部は入れられないからね、これね。半分にしておきましょう。はい、これね。どんそして牛乳を入れましょう。はい、これ混ざるんかい。混ざるんかい、すごそうだな。300ぐらいにしとこうか。はい、これぐらいにしておきましょう。はい、では、まずスローの方から回していきましょう。はい、おお、次速い方。よし、で
では開けてみましょうか。ちょっと予想以上に多くできちゃったな。乾杯。はい、乾杯。では、エイシン君のどうでしょうか。飲んでみてください。すっごいまずくて飲めないっていうものはパパは作りたくないんじゃないか。前にも言った通りね。あんまりかな。あんまり、うん、でも飲める。美味しいと思うけど、パパ。本当？うん。あのね、ダイエットシェイクみたいなんだよ。はあ、だからなんかダメになる。ちょっとこれ飲めないな。飲めない、うん、そんなレベル、うん、本当に、うん、美味しいけどな、パパ。じゃあ全部飲み終わっておかわりさせてあげる。うん、よし、じゃあ次はパパこれ洗ってきますので、はい、パパの方作っていきましょうか。はい、はい、はい、それでは今度はパパの分作っていきましょうか。洗ってきたからね。まず、Aちゃんが今度Aはい、じゃあまずパパはトマトからですね。トマトを入れてください。はい、続いてこちらのエビセンですね。エビセンはかき消されるかもしれないけど、メロン。メロン。まだあるよね。あと一つ。あとリンゴ。リンゴ、はい。これ全部だね。桃ゼリーとブドウゼリー。これちょっと思ったよりもあれだな。すごっ。ちょっと待って、よいしょ。桃1個ぐらい、あ、2個、これでいいね。はい、ブドウゼリー。はい、ブドウゼリーね。はい、ケープルシロップです。ごちゃごちゃだなこれ。もうちょっと。はい、そしてベースのサイダーだね。どうしたらシュートなって、シュートなって、シュート。よし、いきますよ。はい、じゃばー。お、当たらない。変わる、変わる。よかった。え、まさか、かっこしいじゃん。はい、じゃあ、でかい方、でかい方、早い方。では乾杯。はい、いただきます。すっごいまずくて飲めないっていうものはパパは作りたくないんじゃない。まずくて飲めないっていうものはパパは作りたくないんじゃない。作りたくないんじゃない。ダメな感じ。飲んでみてください。まずい。これ失敗した。飲めなくはない。飲めない。じゃあ飲めない。確かにすごいいろいろ混じってるんだけど、混ざってない感じがするね。うん、それぞれがなんか残ってて、うん、あんまり美味しくないかな。うん、はい、はい、前回同様ですね。またうちの奥さん。ママにですね、聞いてきました。どっちが美味しいのかって。どっちも美味しくないということでした。ちょっと強いて言えばパパの方がちょっと美味しいかなっていう感じだね。うん、失敗か今回は。失敗。パパこれ飲めんだけどな。はい、ということで今回はですね、スムージーチャレンジの2回目やってみましたね。失敗でした。失敗でしたね。うん、あのね、前回はすごい美味しくできたもんね。うん、うーん、難しいね。うん、あ、でもこれが面白いんだよ。うん、うん、パパはちゃんと全部飲むからね。うん、はい、はい、ということで今回は以上でございます。バイバーイ。はい、コップしましょう。うん。